1番2番6番ダッシュ3番4番5番です。予選競争の3レーススタートしました。イントロットもう完全に佐藤と松井耕也、この2人スタート判定中です。お手元の投票券は大切にお持ちください。お知らせいたします。このレース1号艇佐藤明、2号艇松井耕也ともにフライング返還欠場です。1と2に関する投票券が全て返還になります。1番2番3番5番ダッシュが6番4番です。予選競争第6レーススタートしました。インコース3コース4コースと思ったらインコースと、あっと4コースもちょっとやばそうな感じ。ただいまのスタート判定中、先に回る1号艇の忽那、内側には3号艇2号艇5号艇4号艇と迫っていきますが、お知らせです。1号艇の忽那が出ると5号艇の中里雅史、この2人がフライング返還欠場となりました。1番と5番に関する投票権が全て返還になります。1番2番3番5番6番4番です。スタートしましたら 3.1 号艇2号艇3号艇ほぼ揃った状態です。インコースから1号艇ウルケンタが先行していく、2コースから2号艇の藤本を指していく、外へ行くのは3号艇のムタバックへ入る。先頭リードは一定身と1号艇の宇野先頭、2番手には2号艇の藤本、3番手らしい3号艇5号艇にも広がってシールマークの先行に向かいます。スタートは正常でした。トップ旋回は1号艇の宇野、2番手2号艇の藤本、外前で来る5号艇の天野を握って通ってホームへ帰る。そのインは3号艇4号艇旋回しておりますが、アウトから3番手は一定身先行する5号艇天野、4番手からは3号艇ムタ、2周目に入ります。2周1マークの旋回です。内3号艇のムタ翔太、外を締めつつ5号艇の天野が先行していき、バックスレッジ3番手の位置をキーパー5号艇の天野、上位3艇並び1双5バック直線に停止後方側4番手から接近しています3号艇の牟田翔太、2コーナーの旋回です。内側から行く3号艇の牟田、外を回る5号艇の天野、ホームスイッチ、いきなりに暴れて後退3号艇牟田翔太、かわしました5号艇の天野、3艇並び1双5後方では大きく水しぶきが上がって6号艇の片岡、エンストか立ち往生の状況です。お知らせいたします。6号艇の片岡沈没失格です。重視レースを進化点です。1番高橋正夫、2番真田英二、3番浦田ロヨシ、4番天野明夫、5番大塚康政、6番島川海輝、以上でございます。
ファンの皆様にお知らせいたします。競争整備場では6号艇の島川海輝選手周回展示中転覆となりました。したがってこの6号艇の島川選手11レースは欠場となります。5日間のミドルシリーズボートフィア名古屋開設16周年記念競争2日目の争いはさらに進んで競争水面上第11レース予選独占競争です。なおこのレース6号艇の島川海輝は周回展示中の転覆により欠場、したがって5選手による戦いとなる11レース。さあ5艇が出揃ってまいりまして、前半戦は第4レース予選競争、1号艇富永秀一欠場で、1番2番3番4番5番6番3対3枠内進入、1秒前今スタートしていきました。コースお知らせいたします。第6レーススタートにきまして、フライング欠場艇があるかも分かりません。第6レースは4号艇の広瀬正幸フライング変換欠場、4番に関する船券は全てお返しいたします。1番2番3番4番5番6番です。スタートまでは3秒、スタートしました。トップ、インコース、ちょっとこれは際どいスタートでしょうか。スタート判定中です。お知らせいたします。1号艇原田裕二が残念ながらフライング返還欠場です。1番に関係する船券すべて返還ということになりますので、どうぞ皆様ご注意ください。1番と番3番ダッシュ4番5番6番です。スタートしました。4号艇の意識と1号艇の西山のタイミングが際どくなりました。ただ今のスタートは判定中です。お手持ちの投票券大切にお持ちください。1号艇にします。そして4号艇の意識のスタートが際どくなっています。ただ今のスタートは判定中です。お手持ちの投票券大切にお持ちください。1周にマークの旋回です。5号艇の篠田スタンド前に戻ってきます。その内からは2号艇の吉永ですが、ここでお知らせいたします。1号艇の西山と4号艇の一式はフライング変換欠場、1号艇西山と4号艇一式に関する投票券は全て変換払い戻し、お手持ちの投票券大切にお持ちください。1番3番ダッシュ4番5番6番です。スタートしました。5号艇岡村、6号艇の深山、いいスタートきました。アウト2人1周1マーク、1号艇の森が逃げる、4号艇の葛原まくりに行く、3号艇中山、そして6号艇の深山、後方では2号艇の篠田と5号艇の岡村がもつれた。2号艇の篠田は立て直しています。5号艇の岡村ですが1周1マーク、5号艇の岡村止まっています。エンスト模様か、5号艇の岡村スタートは正常でした。1周2マークラスタンドは1号艇の森の内は3号艇の中山、レーサー2周目に入っていきます。3番手が4号艇の葛原、その後ろ6号艇の深山、2号艇の篠田です。2号艇の篠田が最後方、ここでお知らせいたします。5号艇の岡村ですが失格となっております。1番2番3番4番5番6番です。
スタートしました。ダッシュの2人好スタート、4番橋本、5番の松田、この2人まずは出ていくのは4番橋本。1コース伸び返す1番の小馬、抵抗する内側いた5番の松田、まくり出して突き抜けましたが一定アクシデントが出ています。1マークです。5番松田が先頭、続くのは4番橋本、スタートは前提正常でした。なお1周の1マーク1番の小馬は転覆のため失格です。1周1マーク1番の小馬、転覆のため失格となりました。1番2番3番4番6番5番の並びです。スタートしました。選挙総第1レース、これはフライングデーがあります。お手持ちの投票券は大切にお持ちください。この第1レースですがフライングデーがあります。ファンの皆様、お手持ちの投票券は大切にお持ちください。このレースですがフライングデーがあります。お知らせいたします。5号艇藤井直人はフライムのため返還欠場。5番に関する投票券は発売額と同額で返還いたします。5番に関する投票券どうぞ大切にお持ちください。1番、2番、3番、4番、5番、6番の並びです。スタートしました。S 競争第9レース、インからトップスタート、1号艇高賀満、そのまま出ていく。1号艇の高賀が逃げていく。3号艇の浦田がまくって攻めていった。続いて2号艇、5号艇、4号艇も向こう正面ですが、1号艇の高賀が先頭です。スタートは前提正常でした。1号艇高架先頭ですがピタリとマークする。3号艇浦田、さらには2号艇の瀬川が追走。1周の2マーク、1号艇の高架が先行していく。続いて2号艇先に回って刺した3号艇の浦田浩二、先頭ですが1号艇高架満振り切っていきます。その後ろ2番手が3号艇浦田浩二、3番手は2号艇瀬川雅則です。その後ろ6号艇、5号艇、そして大きく遅れました最後方は4号艇。1幕先頭1号艇高賀満、2番手が3号艇浦田浩二、3番手は2号艇瀬川雅則が向こう正面です。先頭から1番、3番、2番の体型です。先頭は1号艇高賀満です。ピンから逃げて振り切っていきました。1号艇高賀満が先頭で今2マークトップでクリアしていきます。2番手が3号艇浦田浩二、3番手が2号艇瀬川雅則です。上の3艇、1番、3番、2番の体型、4番手が6号艇下田哲也、5番手が5号艇宮野寺、そして1周1マークではちょっともつれてしまいまして、現在大きく遅れて最高峰が4号艇吉永康弘です。最後のラック先頭1号艇高賀満、2番手が3号艇浦田浩二、3番手は2号艇瀬川正則です。先頭から1、3、2の体型です。最終ターン枠の旋回です。1号艇高賀満がトップで最後の直線コース、2番手が3号艇浦田浩二、3番手が2号艇瀬川正則、まもなくゴールです。1番ゴールイン、3番ゴールイン、2番ゴールイン、6番ゴールイン、5番ゴールイン。現在4号艇吉永康弘が最後のバック側です。4号艇の吉永康弘が今ラストターンマーク折り返してきまして、最後の直線コースです。なお4号艇吉永康弘選手は不完走のため失格、4号艇吉永選手不完走のため失格となりました。シリーズの初日予選特賞第10レースを行います。なおこのレースに出走予定でした3号艇畑和弘選手は負傷のため欠場いたします。
第1レース一般競争枠なり2対4のスタイルです。スタートしていきました。1コース1号艇エドマトリ、わずかにスタート先行角の3号艇ミュエンチに覗きますが、1マークまくって攻めるところもインコース残す1号艇に刺した2番が迫ってまくった3番はその外になっています。先頭1号艇のマトリ、そして2番手らずい3号艇のミュエンチが一定心前に出てマトリの外にへさきをかけていきます。うち2号艇の坂本もまた上がっていきました。スタートは前提正常です。接近した3艇の中抜けてきたのは1号艇のマトリ翔太でした。追走3号艇の宮西、そして2号艇の坂本となりレースは2周目の攻防です。ホームストレッチから間もなく2周目、第1ターンマークを先頭1号艇マトリが運んでいきます。3号艇の宮西、そして2番少し厳しい展開、6番と5番が失速になりました。あるいは2号艇もスピードダウンとなってしまって3番手に今4号艇の岩永浮上というところ、先頭から2番3番4番そして後ろは5号艇6号艇が続いています。今2周にマークを折り返して1番3番4番1、3、4の順、後方は5番6番が続いて2号艇は1マーク付近のバックスレッジ側に止まっている状況です。今3周1マーク先頭から1号艇3号艇4号艇の順で最後の向こう正面へと入っています。トップ1号艇のマトリ、追走3号艇の宮西、 3番手は4号艇の岩永です。なお2号艇の坂本は不完走のため失格、2番の坂本不完走のため失格となりました。1番2番3番4番アウトは6番5番の並びでスタートしていきました。2コース2号艇の森がスタート先行、山口を抑えていこうかどうかというところで引きました。先に1号艇山口を回して2番差し、少しボート浮きましたが差しは入っていきました。先行したのはその2号艇の森です。追走に1号艇山口、そのうちに4号艇の岡本が上がってきています。その後も差がない3番6番最後方5番で1周2マークです。スタートは前提正常でした。2号艇の森がトップで旋回、少し内が空きましたが先頭リードする2号艇の森、アクシデント起こりましたが現在先頭2番追走に4番、その後3番で2,4,3 の体型です。後ろは6号艇5号艇となっています。なお1号艇の山口は1周2マークで転覆のため失格です。1番の山口が1周の2マーク転覆のため失格となっています。トレス大村市長杯開催4日目最終日の攻防、一般競争第6レースが始まりました。なおこのレース4号艇に上艇を予定していました坂本雄介選手は前半レースにおいて負傷したため欠場となっています。